東京、大阪、今分本がおります。内藤さんがやらんでって言うたんですけど、うちのおかげで言われます。まあ、そこ確かに、まあ、そうなんとなくはちょっと、こういう時は前提条件ですよ。ご視聴ありがとうございました。西宮から各西宮からです。本命は1号線、2号線、大阪方面は3号線、4号線、今津方面は5号線へお越しください。車内にはその名にご注意ください。出口は右側です。その辺、ちょっとそうですね。ちょっとロジカルにちょっと一回まとめますので。はい。